皆さんどうもタイガです。お疲れ様です。今回やっていくのは超人気コンテンツというか超人気キャラというかのはずなのに、白ドラでは超影が薄いキャラ使っていきます。そんなことあるって思うと思うんですけど、コラボキャラでエミリア、この子めちゃめちゃ人気じゃないですか。リゼロ、はい、めちゃめちゃ人気じゃないですか。白ドラでめちゃめちゃ影薄くない？なんかガチで影薄いと思うんだよね。まず固定してる人が存在してない。使用率ってか、そのリーダーサブリーダーのね、使用率調べたら多分ゴッドクラス 0% なんじゃないの、ガチでってぐらい見ない。俺1年に1回すら当たんないもんコラボの時が当たらない。コラボの時ですら当たらない、そんな感じがする。はい、そんなねエミリアさんを今回は使っていきたいと思います。あ、取られてしまった、しょうがないですね。まあ朝倉行ってエミリア行って、ただね性能面はね結構面白くてね、そこまで悪くないんですよ。後ろケットして閉じ込めますか、閉じ込めてか、倒しましょうか。あー弱い、やられてしまう。平井心持った悟空が突っ込んでくる。箱詰めしてくれ。悟空お前強すぎだ本当に、いい加減にしろ。俺も使うけど、てかなんか大型いますね。で回復無効なんで、これクラガ切るしかないんですよね。ここはもうクラガで仕留めないといけない。これスキル打ってもらってクラガでこの悟空を弾きたい。そう、悟空がちょっと強すぎてかなりきついんで、悟空を弾かないことには何も始まらないですけど、あいつもちょっと強すぎて困ってるんですけど、どうすればいいですか。取られますね。でもしょうがないですよ、取られてしょうがない。だってもうどうしようもないもん、止めようがないんですが。止めようがないんですが、お、止まるか。いや止まらんな、これ。あのビートルはなんとかなる、でも他がなんともならん。はい、いやエミリア来たけど、これスキル打つってことは剣士を倒した。でも無理ですね、時間コストないです、コストないし。なんで君は生きてるんだよ悟空くん。お、閉じ込めた、まあ無駄なんですけどね。はい、というわけで圧倒的力不足、ありがとうございました。パピオンがちょっと強すぎたっすね、これは。クラガーじゃ勝てない、まあグリドラでも勝てないですけど。はい、それでは行きましょう。エミリアさん実はまだ虹バッジ持ってません。はい、金バッジまでしか取ってません。あ、というのも、まあ、調査兵団と同じでそこまで重要度がないかなみたいな、なんだろう、そもそもそのキャラを使わないかなみたいなところで後回しにして取ってないんですよ。金バッジは持ってるんですけどね。さて行きましょうか。さあ金バッジエミリア見せてくれよ、頼むよ。まあエミリアさん、そうですね、まあその遠距離から切ってスキル打って、まあそこそこの火力を出してくれるんですよね。そこそこの火力を出してまた戻ってきてまたちまちま戦ってくれる感じ。でもとにかく遠距離から出すことが何よりも大事なんですけど、ビートルとかパンダとかそういう系のキャラを使われない限りは基本的には何も困らないっていう感じなんで、ひとまずこれケットシーでこれ前止めようかな。エミリアは遠距離から切りたいんで、まだ切りたくないですねこの感じ。おお、めんどくさいの来ちゃったと思ったら箱詰めしていく。しかし箱詰めして取っていくのでかすぎる。ゼウス行きましょう、さすがのゼウス。さあ行かずちカマキリでここを押さえて、ただこれ後ろまで来るんですよね、あいつ優秀なんで。いいよいいよ、はい、ヌボヌボ出してエミリア、なんでやば、そのバグ、それバグだろお前。さあスパパン、まあぼちぼち入るんですけど、この後ね狩られちゃうんですよね。なんかさってやれるでしょ、これがね辛いとこなんですよね、エミリアさんの。よいしょ、
剣士飛ばして倒して、さあエミリア切って、エミリアの圧でさあ削ってけ、火力出してけ、お頑張ってる、これもしかしてどうだ、頑張ってるようにも見えるがいかがでしょうか。わおー、かられてく。はい、なんかあのマンドラ強えんだが、あのマンドラ何なんだ一体。カマキリカマキリ、流し流し、そう倒してけ倒してけ、ケトニアで落として干渉干渉を目指してけ、ケットシェイ頑張れ、サーキバスを箱詰めしてもいいぞ、まあ無理だな、なんか白前に埋まってる、すごいベタ付け。というわけで点差勝利ですね。この試合はなんかちょっとエミリア頑張ったにも見えましたけど、まあ別にあれエミリアじゃなくて他の火力キャラでもいいんですよね。あ、そういうことで、そういうことはやめときましょうか。はい、なんでもないです。続いていきましょう。はい、それでは続きます。まあエミリアの仕事って、まあ、大型削ってくれるのも偉いっちゃ偉いんですけど、基本的にはやっぱ中型戦で、一方的に、まあ一方的にってちょっと触れられちゃうっちゃ触れられちゃうんですけど、まあ殴って引いて殴って引いてを、まあ、ヒットアンダーウェイを繰り返すキャラ、まあそれによってね、コスト勝ちを狙っていく、キャラ数勝ちを狙っていく、そんなキャラだと思ってるんで、そのね、使い方がね、一番望ましくはあるんですが、20% 以下、行きましょうか。はい、今ね、電池 20% の表記をね、見てね、20% の表記のとこピッて、閉じる押した人、はい、正直にコメントしてください。それでは行きましょう。ネズミ剣士。まあ、あれ、大砲撃てば多分間に合うんじゃないかな。剣士さえ、先に飛ばせば。殴ることはできると思う。まあ、とりあえず、しゃあないっすね。うわ、めんどくさいの来ちゃったな。こここそエミリア行って、で、スパパッと。でもこれ裏に変わっちゃうんで、そこだけ嫌なので、倒してもらって、でですね、皆さん悲しいお知らせがあるんですけど、実はですね、エミリアさんは、この、ボックルが嫌です。なんで投げられてるのかちょっと不明です。どこから現れたんですか、あいつは。すぐ箱詰めしろ、お前。だから、すぐにしろよ。なんでお前は今一瞬後ろ下がったんだ。しかもこれちょっと後ろすぎて当たってね。この、あれ当たってなくね、このドングル、ドングルじゃない、何これ、松ぼっくり。当たってなくね。はい、ドン。はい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 。取ったのは偉い。偉いぞ。ボックルが辛いぞ。ボックルが辛いんですよね。さあ、ロボが行きましょう。エミリア行きましょう。もうエミリアがさ、ポックルに弱いほどこの人知ってるって。しかもすごい時間かかってるからさ、これもうドローンの匂いすごいって。あ、グリフォン来た。あ、チャンスある、まだグリフォン。貴様はこれで止まるんだ、貴様はこれで止まるんだよ。ラビットは簡単に止まらんぞ。しろ、当たらないんだよこれ空に。なんでだよ。というわけでありがとうございました、完勝です。相手大型1でしたね。はい、それではラストいきます。エミリアさん、ポックル1体でやられてしまいます。エミリアさん頑張っていきましょう。確かね、ポックルから受けるダメージアップだっけ、なんかあるんですよ相性が。これポックルでしょ。ああ、そうですね、あの受けるダメージもアップするし、与えるダメージもダウンしますね。エミリアさんはコロポックルさんがとても苦手ですと。まあ、ちなみにパンダとかいるともう終わりですね。パンダにめちゃめちゃ潰されるんで、もう何もできないで、なんか前線に行って帰ってこれずに死にます。悲しいサガを背負っている、そんなエミリアさんでございます。
エミリア、エミリア。はい。エミリアの苦手なキャラ。うん。なんか、いろいろいました。はい。意外と知らなかったんですけど、マーメイドも苦手なんですね。マリオネットも苦手らしいですね。しかもマリオネットの場合、受けるダメージも上がるらしい。みんな知らんて。使ってないもん。あ、撃っちゃった。とりあえず、残念。さあ、ここはパンダで行きましょう。潰して。あ、強い。それもう、エミリアちゃんの出番じゃないの？エミリア、ゴー。射程短っ。今のトルデの裏まで行かないんだ。へぇ。ここ行かなかったら無理じゃね？で、この氷のね、道あるじゃないですか。これ、何の役に立ってるか分かんないんですよね。なんか役立ってるんですかね、これ。なんか地味に削ってくれてるぞ。で、あれが強え。こいつが強え。こいつが強えし、お前も強え。なんなんだ、お前。結構残ってやがる、こいつ。結構残ってる化け物なんだか？これクイーン飛びなきゃダメじゃね？本当はあんま行きたくないけど行くしかない。そして、上のライン破壊してもらって、うわ、それ死なんのか、お前。何？メタドラ。ここに来てさらに相性の悪い奴らが来てしまうんですか。ここで抑えなきゃいけない。フォーマンを流さなきゃいけない。オッケー、やられた。ほい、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 こうやってやるとね、メタドラ一生硬直できるんで。はい、まあもういいっす。エミリア、何かしましたか？スキルのさ、索敵範囲とさ、スキルの射程範囲、スキルのダメージの射程範囲じゃなくて、スキルで敵に寄っていく範囲あるじゃない。氷の道を作る範囲。もっとあってよくない？俺、あれ、トルデウラのブルートに行かなかったのびっくりしたんだけど。はい、というわけで皆さんご視聴ありがとうございました。まあ、あくまでも予想ではありますが、一番使われてなくて、一番話題に上がってないのに、すごく人気があるキャラ使ってきました。はい、白ドラ内では人気ないですね。コラボが来ると一瞬話題になるんですよ。え、リゼロ来たって、エミリア可愛いってなるんですよ。でもね、使ってる人いないんですよ。なんでって、弱いから。はい、マジで使ってる人いないんですよ。エミリア使うことあったらブルードでよくない、チビグルでよくない、バクオジでよくない、ウィッチでよくないと、他の支援キャラでマイマイでよくないかと。はい、ちょっと悲しいですね。まあ、なんかいろいろともうちょっと強化あった方がいいんじゃないかなと思いますね。まあ、まず1個言うならば、まあ、スキルもね、相手を索敵するまでの範囲が狭い、そしてスキルもね、氷の道で届く距離が狭い、まあ、この氷の、ね、魔法でズババーンって氷ね当ててるあの範囲はあれでいいんですけど、そう、届くのが狭い。あとはこの氷の道を生成して近づいて、この氷の道が残って味方のキャラを出すとスッて滑ってくんですけど、それの使い道が未だに開拓されてないぐらい、おそらく弱いって感じなんですよ。なので、はい、ちょっと何かあってもいいんじゃないかなと思います。コラボ復興来たらちょっとしっかりと強化してほしいところですね。はい、というわけで皆さん、今回もご視聴ありがとうございました。よかったら皆さん、チャンネル登録の方ぜひよろしくお願いします。そしてまたよかったらぜひご視聴ください。それではお疲れ様です。